皆さんこんばんは、水野優香です。今日は皆さんから大好評いただいている神戸レタスの大人のプチプラコーデ新作アイテムをご紹介します。今回はなんと私が大好きな田中明子さんのコラボ商品がたくさん入荷しました。その中から気になる商品を2つと、すっごくおすすめな神戸レタスの走れるパンプス越えをしたフットピュアという新作のパンプス、春のトレンドにぴったりなワンピースを1つ、計4点ご紹介していきたいと思います。今回もアラサーアラフォーの方が参考になるように私なりにコーディネートを組んでご紹介するので、ぜひ最後までご覧ください。着用したアイテムは概要欄の方に URL 載ってるので、そちらもぜひぜひチェックよろしくお願いします。ではどうぞ。まずはなんといっても田中明子さんコラボの商品からご紹介します。こちら田中明子さんコラボのハイネックリボンシャツワンピースです。お値段は税抜きで2700円なので3000円以下で買える商品になります。実は今着ているこのシャツもそうなんですけど、色の展開は4色展開されていて、オフホワイト、ベージュ、ブラック、そしてこのストライプになります。で、私はこのストライプとじゃじゃん、こちらのブラック2色ゲットしちゃいました。本当にこれすっごい可愛くって、悩みに悩んだ結果今回はこのストライプとブラックをポチッとしたんですけど、やっぱり大人気の田中明子さんコラボなので、このストライプとベージュの方はもうすでに完売してしまってます。ごめんなさい。だけどこのね、ブラックとホワイトはまだ残っていたので、このブラックを使ったコーディネートをご紹介していきたいと思います。まずこのシャツの特徴を先に説明すると、ボタンがこのようにすごく特徴的で、2個ずつ小さいボタンがついているデザインになってます。この首の詰まったデザインっていうのはすごく大人っぽいんですけど、ここは1つのボタン仕様になってます。これ素材は綿 55%、 ポリエステル 45% で、私の着ているストライプだけはポリエステル 100% の商品になります。これほんとすごいデザイン性が高くてですね、この袖のカフスがすごい長めに取ってあるので、ちょっとユニークに見えるし、こうまくし上げてもすごく可愛いデザインになってます。で、なんと前だけじゃなく、実は後ろも全部このようにボタンになってるタイプで、後ろにスリットを入れることもできますし、この前を開けて羽織風に着ることもできる、とてもユニークなシャツになってます。で、後ろはですね、もう一つ特徴がありまして、ここにね、ベルトでね、こう留める形になってて、肌がちょっとこう透ける抜け感が入ってるシャツになってます。で、サイトを見たらわかるんですけど、このシャツを2色ゲットすると、これがね、全部ね、左右切り離せるので、こっちが白でこっちがベージュとか、こっちが白でこっちがストライプっていうツートンタイプのシャツに着ることもできる、とてもユニークな商品になっております。こういうシャツのワンピース、今年すごく春のトレンドになってるので、このトレンドのね、シャツワンピースがまさかの3000円以下で、この高クオリティのデザイン、もう本当にこれは買いな商品だと思います。私が今着てるみたいに前をこうちょっと開けて着て、こうちょっと抜け襟をして着るのも可愛いですし、ボタンをキュッと絞ってモードに着こなすのもすごく可愛いと思います。私はちょっとね、白をねゲットしてないので、透け感がちょっとどれくらいあるのかわからないんですけど、結構しっかりした生地になるので、このストライプとブラックは全く透け気になりませんでした。まだ発売しているブラックのシャツを3パターンで着こなしてみたので、よかったらご覧ください。どうぞ。Should it be like this?
locked up in your dome. You know I fight for you. But do I...では次こちら、またまた田中あきこさんコラボの V ネックワイドサロペットです。色味はブラック、モカ、ネイビーの3色展開になります。私がゲットしたのはネイビーです。これもねちょっと画面に入りきらないんですけど、こういうねサロペットってちょっと子供っぽく見えるんじゃないかなって思う方が多いと思うんですけど、このサロペットはちょっとねスーツっぽい光沢のある生地になります。でポイントとしては前と後ろにこのように深い V が入っているので、大人の方でもすっきりして着こなせるアイテムだと思います。後ろはこのようにスーツっぽい隠しポケットがついているのも高見えポイントだなと思ってます。身長158センチの私は M サイズの方をゲットしたんですけど、M サイズすごくぴったりだったので、ぜひコーディネートをご覧ください。どうぞ。では次こちら、フットピュア5センチヒールラウンドパンプスです。税抜きで3627円になります。実はこのパンプスとっても機能的で、じゃじゃん、こんな感じで中敷きが3パターンも入っている、とってもとってもお得なパンプスになります。いつも神戸レタスさんでパンプスを頼むときに XS か S かで悩むんですけど、この中敷きがあるっていうこととスタッフさんの口コミのところをよくよく見て S サイズをゲットしてきました。このパンプスの中に入っているこの中敷きなんですけど、すごくねクッションがこんな風に入ってるバージョンで、 3mm、4mm、5mm の厚さの中敷きが一緒にセットで入っています。これがあることによってネットで買うパンプス怖いなと思っててもしっかりフィットして履くことができる超画期的なアイテムだと思います。でこのパンプス自体もすごく機能が高くて、5センチのヒールなんですけど、ここのね幅が太いからマンホールのね穴にこうちょっとはまってしまうこともないし、とっても歩きやすいパンプスになります。でそれにねこのね中敷きを入れるとすっごいフィットするんです。私はねちょっと大きめのパンプスを選んだので 5mm の中敷きをセットしたら一番履き心地がフィットして気持ちよかったです。今回はスウェードベージュという色を選んだんですけど、カラバリは全部で6色展開です。スムースベージュ、スムースブラック、スウェードベージュ、スウェードライトブルー、スウェードピンク、スウェードブラック、すべてねちょっと大人のくすみカラーだったり定番色だったりするので、お仕事用のパンプスとしてもすごくいいと思います。でサイズもすんごい豊富で XS から 3L まで揃っているので、靴選びに困ってる方にはおすすめの商品だと思います。私も 22.5 のチビ足なんですけど、今回は S を頼んでみたのでちょっと履いてみて様子を見たいと思います。では次ラストの商品です。こちらサテンタックワンピースです。お値段は3100円になります。こちらはベージュ、ダスティーラベンダー、ミント、ネイビーの4色カラーになってます。すべてすごい春にトレンドのカラーでとっても可愛い商品です。私が選んだのはじゃじゃん、こちらのミントです。滑らかなツヤ感のあるこのサテン生地のワンピースはすごく春にもってこいのワンピースだと思います。肩の紐はこんな感じで2段階サイズ変更できるし、このかなり上の方の胸下の切り替えなので足が長く見えるアイテムです。この中間はプリーツになっていて、後ろはギャザーのゴムになっているのですごく伸びます。なので妊娠中の方でも難なく着れるワンピースだなと思いました。でこちらのワンピースね、
届いた時にここら辺とかここら辺にちょっと折りじわがついていたので、私はこういうスチームアイロンでシワを伸ばしたんですけど、多分ねこれねシワ伸ばして着るのがいいので、スチームアイロンを持ってる方が購入したらいいなと思います。他の色もすごい可愛いのでぜひチェックしてみてください。ではこれを着ているコーディネートをご紹介します。どうぞ。では今日の水の優香チャンネルいかがだったでしょうか。4000円以下でこんなに可愛い春の新作アイテムが揃っていて本当に嬉しい気持ちになりました。もうね今からでもこういうシャツだったりワンピースだったりパンプスは全て履けるので、よかったら概要欄から商品をチェックしてみてください。結構ね人気の商品はすぐ完売してしまうので、ぜひぜひ急いで購入してください。今日も水の優香チャンネルを最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。じゃあまたね。